これね SE の代名詞ですね。和太鼓でドン S。これもよく聞くな。A かな。新切り替えとかで結構使えるかな。出た、じゃじゃん。まとめでよく使うね。A かな。何これ、おならなんだろうこれ。トランペットの音、何で使うのか全然よくわかんないの。 D だね。あ、常に聞くよね。絶対聞く。 S。 お、出た。いきなり NHK っぽくなった。 B かな。うお、俺の先輩の声に似てるから C だな。長い。 SE じゃない、メロディーだよ。ラーメン行きたくなるけど D かな。使わないね。